我が敵を討て。どうしてもらいましょう。思い通りにはさせない。やるわね。
だ敵を撃て。かの者たちを癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。守りたまえ。ひどい。ドラゴンにやられたのね。これはドラゴンスレイヤー。勇者よ、
の者の剣となれ。かの者に力を。